に行ったら何する？浴衣着て温泉まんじゅう食べてで、あかりと一緒に卒業する！よね、よね、よね、よね。でもさ、最近はさ、まあ、旅行にもなかなか行けないし、まあ、卓球センターってあるのかな、わかんない。卓球したことないからわかんないんだけどさ、卓球がなかなかできないんだよ。まあ家でもなかなかできないと思うし、卓球ってあれ買えんのかな、アマゾンとかで売ってんのかわかんないけど、なかなか卓球を経験することができないの。というわけでですね、今回はなんと VR がですね、卓球を用意してくれたんです。なので VR 状態の中で卓球をしたいと思います。おお、なんだここは。意外となんか温泉地な感じじゃないんだね。え、わ、なんかちょっと、なんかちょっといやらしい、いやらしい。まあでもそうだよね、今日は二人きりだもんね。よし、じゃあやるか。よし、イージーイージーでやってみよう。ちょっと最初わかんないから。でき、おお、ダーリー、ちょっといかつめ。できるかな。待って、サーブがやばい、構えられてる。こうか。あー、難しい。おー、そうくる。はい、ごめん、結構今ズルした。あいろいろなんだと言われて、こいつらだって泣いてんだぞ。クリエイターの気持ちもっと
新しい服が欲しい。Ladies and gentlemen, going to the scorecard, the judges have determined by unanimous decision, your winner is the red corner.